今回はテーマはダダン、幸せについて語ろう。幸せ、幸せですね。いいね。これこのノートいろいろ、何ノートこれ？これなんかなんだろう、うん、なんかすごいいろいろ書いてそう。俺のね、うん、いろんななんかこういろいろこう、お出ますね。何でも、あ、このフォント何でも書く、このフォントこれ YouTube で登録ね、めちゃめちゃね、YouTube かっこいい映像上げてるからね。YouTube のこの、コンテとか、あとこれアイコンとか、映像編集の勉強ノートとか、へえ、ちょっと英語を勉強したりとか、はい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 、何でも使います。すげえ。だからやっぱこう、あの線が入ってないのが好きなの。はいはいはい、ノートでも、うん、自由、そう、自由、うんうんうん、お、そしてドル君はギター、そう、なるはモバイルハウス、いいね。幸せについて語ろう、朝日生スーパードライ飲んでるやついいね。ほら、幸せ、いや僕はね最近ね、ほんと幸せをテーマにいろいろ考えてて、まあでもね、まあ、完全にきっかけがあるんやけど、うん、まあ、僕が今モバイルビレッジぼちぼちってコミュニティを運営してて、どういう風な方針にしていこうかなとかって、まあそもそもぼちぼちって何なんだろうみたいなことを問われたりして、ぼちぼちって何なんだろうっていう風に考えてた時に、まあ結局そのぼちぼちをどうしようとかじゃなくて、自分がどうしたいかだなと思ったので、その時に僕は結局キラキラした世界を見たい、作りたいみたいな方に思っていて、なんかでもそれもある種こう抽象的だったのね。うん、った時にそれってなんだろうっていう風に思ったら、結局そのキラキラっていうのはみんながこうハッピーそうであること、はい、僕の関わる人たちがハッピーそうであることが僕の幸せだなっていう風に思って、じゃあハッピーってなんだろうっていう風に最近結構ね真面目に考えてて、うん、そうそう、本当にね、どんぐらい真面目に考えてるかっていうと、もうなんかある日の午前中ずっとそれについて考えながらパソコンと向き合ってるぐらい考えてる。パソコンと、あ、そうなの、結構ね、僕ね、そうなんかね、そこねちょっとねデジタルな人間なんで、でも絶対に結局でも、ね、パソコンでどういう風にやってるかっていうと、一回文字起こしてるんだ。あ、でもね、自由度低いから、なんかねアイデアツリーっていうアプリみたいなのがあって、なんかねこっからそのいろいろこう、ははよく見るやつ、派生させていくやつ、悩んだ時に絶対使うやつ、そうそうそう、それそれよく見るをやったりして、うんうん、今ねちょっと幸せのこう解像度を上げてってるんだけども、そうそう、幸せって何かなと思って。なんかトロ君、幸せについて考えたことある？いや、めちゃくちゃ考えてる。いやでももうまさにそれかな、同じ、マジで、うん、同じ、俺も幸せなんだよ、うん、幸せというか、まあ、幸せなんだけど、うん、そうだね、自分がまあ多分結局まあそうだね、幸せだね。え、それたどり着いた？ね、今のところの一旦たどり着いてみた、うん、なんかでもそれもさ、変な話、直感の話につながるんだけど、なるほど、こう、まあね、話すトール君がこの前直感って何かって話した時に、なんか一応僕の認識としてはトール君はそのこれかなと思うけども、いや本当にそうかなっていうふうに疑ってみて、うん、考えて考えて考えて考えた結果、もうわからんってなった時にこれっていうのが直感って言ってて、めっちゃおもろいし分かる気がするってなって、でも変な話変わってく前提だなと思ったの、うん、いろんなそのものっていうのは。だから、うん、今回の幸せも一旦現在の僕の幸せはこれな気がするでトライしようっていうふうに一応こう考えて考えて、もうしんどってなるところまでやって行ってみたところの幸せね、一旦今あるよ。
そんな急なんかね、まずね、僕にとっての幸せって何かなっていうのをね、いろいろね、ちょっと考えてみたの、はいはい、ちょっとメモ見た方がいいね。そう、メモ見よう。そうそう、これちゃんとね、あ、録音されてるね。そうだね、あ、ありがとうありがとうなんていうの、バックアップ、バックアップね。そう、20大事大事だったらカメラも一応回ってるから30だったりするっていうね。すごい書いてるね。もうね、長いよこのメモ。すごい。そう、あ、そうだね、そう、僕にとっての幸せっていうのが大きく 1,2,3,4 つあるなっていうふうに思って、で、一つはね、安心感。はいはい、うん、例えばまずね、こう命の安心。なるほど。家があります、はいはいはい、ご飯食べられます、日の光を浴びれます。特に僕の住んでるとこ日が当たんないからねあったかい暖房があります、はいはい、暖かさがありますとかね、っていうことがあるなとか、あとはもう一つ安心感は、こうつながりってあるなと思って、ちゃんと、親であったり何か誰かに愛されてますとか、友達とか仲間とつながってますとか、あとまあ自然とつながってますみたいなとか、あとは、あ、安心感の中に余裕っていうのもあるな。結構ね、この余裕キーワードなんだけど、心配事がない、はいはい、うん、心の余裕があります、自分のことを OK って言っても自信があるとか自己肯定してますっていう心の余裕、あとね、急がなくていい、なるほど、これ結構大事で、時間の余裕があるとかっていう、まあ大きくざっくり安心感っていう枠があるなと思って、でもう一個は、あ、結構ね、これは僕結構重要視してるんだけど、なんか成長してる感、あ、チャレンジする、はいはい、なんか知識を学べたり成功失敗するみたいな感じで、でも自分がそれでパワーアップしてる感みたいな、はいはいはい、結構これも自分の幸せにとって大事だなと思って、まあ、安心成長って生きてて、でもう一個、あ、貢献ね、うん、誰かのためになってる、はい、うん、そうそう、やっぱしありがとうって言われると嬉しい、うん、まあ、自分の存在を認められた感じがするみたいな感じがあるなっていうのと、あと最後は結構ね、なんかもう厳選的というか、生物肉体的満足、うん、美味しいご飯食べた時、なるほど、幸せ、あったかいお布団とかお風呂に入った時、ハッピーこれ、ね、まあ、なんか最初の安心感にも似てる、日の光を浴びる相当日の光に飢えてたこの時あ、これね、さっきあのトール君がさ、あの畑面白いって言った話もつながるんだけど、季節の変化、なるほど、なんかね、やっぱし何かが変化しているっていうことを日々味わうって、うん、なんか幸せだなっていうふうに思って、うん、だね、でさらにこれをね、じゃあこれってなんだろう、これってなんだろうっていうふうに細かく、細かくというか、それって何っていうのをね、分析してた結果、さらにこの4つを大きく2つに分けられて、1つは結局心の余裕っていうことと、あとは五感で味わってるっていう、肉体的なその感覚を使っているっていうことの2つが大きくあるんじゃないかなと思ったの。そうそう、だから結局日の光を浴びてるとこう、なんだろう、皮膚であったかいを感じていて、そうそう、なんだろう、その光がこう目に入ってくる視覚的な何かこうキラキラを味わってるみたいなこととかって幸せだし、あとはそうだね、美味しいご飯、味覚、嗅覚とかね、なんかそういうもの、感覚すげえ大事だな。解像度高いね。だいぶやったやったね、だいぶでもなんかあれだね、生きるとはみたいなとこにすごくなんか共通してる感じするね。生きる、なんか確かに結構人間的というか動物的というか、うんうんうん、全部、うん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 、うん、なんかそういう感じなんだろう、きっと生きてる感が幸せみたいな。なんか俺一個に聞こえた今。おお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 全部含めて一個に。そう、めっちゃ面白い。なんか聞こえたかな。ああ、わあ、なるほどね。なんか全部なんか同じ項目っぽい、生きてる、全身で生きるみたいな、あ、なんか感じすごく感じた。
それなんかすげえハッとさせられる。結構僕ねなんかやっぱ分析して、うん、ある種カテゴライズしがちだけど、うん、もはや全部同じくくりに入るみたいな。あ、そっか、生きてる感だ。生きてる感なのかな。でも確かにそうかもね、うん、食べる、成長するとかなんだろうね、自分を肯定するとかもね、うん、でもあれだね、そこまで、でもさ、一個一個見たら広い、うんうん、ジャンルとして見れるから4になったじゃん、うんうんうん、だからその窓口、幸せの窓口が広いからすごくいいなと思った、うん、多分俺もっと狭い、うん、マジで、それに比べたら。あ、ほんと。え、でもどんなたどり着いてはないんだけど、うん、でも俺は、うん、まあ何かを作るとか、うん、生み出す、うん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 、とかなっちゃうんだよね今のところ。めちゃめちゃ作ってる、なんかすごく独りよがり、作る人だからね、とかね、うん、なんか本当に、うん、なんだろう、ある種こうなんだろうな、狂気的なものがあるかもしれない、うん、そこに対して作るという生み出すというものに、うん、なんか強いこだわりがっていうか、うん、そういうところに、うん、なんかやっぱりこうこだわっちゃう。へー。でも、うんうん、そういう畑とか、うんうん、なんだろう、その今なるくんが言った、うん、生きるというジャンルには、うん、なんだろう、こう直接的な幸せすごい感じる。ほう、気持ちいいなとか、はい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 、はい、海最高だなとかサピングさせてね、畑、うん、太陽浴びて、で汗出て、うん、梅干し食べて、うん、うわ塩分、この塩分欲しかったんだよねみたいな塩分ね、そう、それでもそれだけじゃ足りないってなっちゃうんだよね。あ、足りないんだね。そう、で、その足りなさを埋めるものが創作なのか。へえ。でもそれが強すぎて、うん、それなかったら太陽も意味ないし海も意味ないし、そう、っていうのに伊豆に来て気づいた。そうなんだ。俺多分それが足りないと思ってた、東京にいる時は。はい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 。だからその自然、大自然のある、うん、伊豆に来たんだけど、うんうん、あれ、うん、こう満喫して、うん、海入って、うん、山で暮らして田んぼやって、うん、畑やって、うん、あれ、なんでだ、なんでこの足りない気持ちはなんだろう創作してない時だったのね、やっぱその時が。へえ、あ、そうなんだ。だから、うん、なんかその物理的なスピーディーなんだよね、うんうんうん、自然とか、うんうん、目の前にあるものを感じるっていうのは、うん、でもなんかスピーディーに聞くんだけど抜けるのも早いみたいな。はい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 、はい、なんかこうやっぱりこの作った時とか、まあライブ音楽だったらライブやった時の感じとか、うん、っていうのに比べるとやっぱ違うっていう、うん、だからやっぱ作ったりとかなんかこうステージに上がったりとかっていうのがしたいのかな。ある種2つのパーツが揃ってことが大事。そうだね、どっちも必要、感じることと作ること、そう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 、ある種インプットとアウトプットみたいな。そうだね、あ、そうだね、アウトインプットとアウト循環とも言えそうだね。確かに、入って出すで、多分出したものあ、これつくね、まあ、あとは面白いから、なんかそう、わかる、言いたいことはマジで、もう分かっちゃった、わかるかもしんない、出しっぱなしかどうかみたいなことなんだな、うん、そうそう、出しっぱなしもしんどいし、そのバランスがありつつ、うん、しかも出したものって、うん、結局世の中に何らかの影響を与えるから、それってで、きっとその出したものでまた自分
その世界の中から自分がグッとくるものを感じ取ってでまた何か感じ取ったもので作るじゃん、うん、だからある種感じて出す感じて出すって、ね、もうコンポストトイレみたいなもんねコンポストトイレして肥料にしてそれを畑に撒いてその畑で野菜食ってみたいなあその出したものをどこに出すか で、うん、でちゃんと自分に返ってくるところに出すかとか、うん、でもそこまではまだまだ僕は生きてない入ってくるとこまでそうでも、うん、そこまで考えられてる人っているのかな分かんないけど人もなんか、まあ、でも回り回って感は僕あるし、まあ、確かにあ変な話それってもうもはや時間差もあったりするかなと、うん、それがさっきもね、うん、なんかね世の中がどんどん変わってきてるって話があったけども、うん、ダイレクトに返ってくる場合もあれば、うん、もしかしたら1年後、5年後、100年後にそれが何かやばってなる場合もあるし、やっぱ結構芸術家で生きてるうちになんかこう、なんていうの、評価された人って少ないなんて話も聞いたことあったら、うん、なんかその影響っていつ返ってくるのか分かんないのかなと思ったりね、ちょっとあります。僕さ、今さ、気になったのが、なんか変な話、僕まあ、そこまで何かこう想像しているっていう感覚はあんまりなくって、うん、とはいえ作ってる人ではあると思うんだけど、うん、なんかその作ってる時の喜び、これがなきゃいけないっていうその感覚ってどういう感覚なんだろう。あ、作ってるものに対して、そう、なんかそのクリエ何かが足りない、あ、創作活動だってなった時のその創作してる時の喜びってどういう味わいなんだろうって。シンプルに、うん、一番シンプルな感覚というと、うん、考えてるもの、うん、想像したもの、頭の中にだけあったものを、うん、見えるとか、うん、聞こえるとか、うんうんうん、になった状態が、うんうん、だから、まあ、イメージを具現化したっていう時に、うん、あ、自分でできたとか、うん、でもその中でいろいろあるけど、うん、その具現化した時にシンプルに嬉しいとか、例えばこれを描きたいとしたら、はいはい、これをどこまでうまく描けたとか、はいはい、まあ、自分なりに解釈して描けたとか、うんうん、それ納得できるかできないかみたいなシンプルな喜びはまず一つ、はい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 、まあ、それはもう多分誰でも、うん、あとはもう他人に届いたとか、これがもうこれもうさっきの前者と比べ物なんないぐらいの快感。ライブとか、そうなんだ。そうだね。その場でのこう発すると、その受け取った人たちが目の前にいるっていうね。いるっていうやり取りだもんね。はあ、なるほどね。それは、うん、確かにでかい。なるほど、ね。それかな、むしろそれしか。うん、制作意欲に、うんうん、なんかだって多分一人自分以外誰もいなかったらそんなことやんない、うん、やんないから、うん、生きることだけをやると思うから、うんうんうん、そう、自分以外がいるからっていうことなのかな。なるほどね、うん、ある種コミュニケーションだ、コミュニケーションだと思う、うん、多分コミュニケーション下手な人ほどそういう欲があるのかもしれない俺は本当なんか思う。そこの結構なんかね、トル君苦手意識感あるんだね。めちゃくちゃ苦手。そうだね。本当に苦手っていうか、うん、もうその能力ないと思ってる。人とコミュニケーション取るっていう能力がもうないって。そうなんだね。僕トール君と話すのマジでめちゃめちゃ楽しくて、もう今日も本当にジュリちゃんに多分もうちょっと気持ち悪かったと思う、あの運転しながら、いやトール君と何話しよっかな、リュぐらいの感じだった多分でもそう、まあ、なんかこういうなる君俺も楽しいんだけど、うん、あんまいないの、ここまでこういう感じで話す人。うーん、そうそうそう、結構、まあ、誰君、うん、稀というか、基本なんだろう、基本誰とでも話したい、うんうんうん、っていうんだけど、わかんない、そのなんでこうやって話せてるかもわかんない、だけどでも話せてる、
その理由は全然知らないし、そうどうしてるのかも分かんないんだけど、そう、それ分かれば多分コミュニケーションはうまいんだけど本当に話せない人、本当に話せない人分かんないんだけど、そうそうそう、めちゃめちゃ嬉しいよね。なんかイチャつけ映像みたいな。そうね、でもなんかそうだね。そうだ、でもそっかと。まあそこのね、こう作るって伝わるっていう、まあある種の創作活動自体がコミュニケーションになってるっていうところがあるよね。まあそれさえもコミュニケーション。そもそも下手だから、その創作が直結でコミュニケーションになるかって言ったらまた違うっていうか、俺が生み出したものが、で果たして分かりやすいものかっていうとまた別のもので、分かりにくい部分ももちろんあるし、っていうのはすごく、まあ、作る側の人としてはテーマであるけど。なるほどね。そう、だから下手だからなのかみたいな、その辺は悩みというか、はいはいはい、なるほどね。いや、そういうのはまあね、誰みんな悩んでると思うけど、まあ今日のテーマとしてはでもな、すごく幸せとかすごく、まだでもたどり着けてないかな。あ、まだその今じゃあ、感じることと創作っていう2つのピースがあるけども、あってもまだなんか多分それがあったとしてもなんかピンとこない。そうなんだね。そう、うわ、なんだろうI love you.